みんなお疲れ様。今日はいろいろ盛りだくさんだったね。うんうん、デビューとフェスどっちの話をするんだろうって思ってたら、まさか両方だったなんてね。うん、それにデビュー曲の話は本当にびっくりしたな。まさかサキと私で曲を作ることになるなんて。サキちゃんとイチカちゃんでデビュー曲を？でも二人で共作ってどうしてですか？曲はいつもサキが作ってますし、今回もサキだけの方がいいんじゃ。ええ、そうすることも一度考えました。デビュー曲はソロバンドの第一印象となりますから、いつも通りのレオニードを知ってもらった方がいい。通常ならそうします。ですが今回はいつも通りではなく、一歩先のレオニードを見せてほしいんです。一歩先のレオニード？それはどういう意図なんですか？今回レオニードのデビューについては、我が社にとって今期のファーストプライオリティになっています。ファーストプライオリティ？一押しとして最注力で宣伝させていただくということですね。本日親会社のスターリーミュージックの清水さんにお会いしていたのもその件でした。スターリーミュージックのデビューシングルの出版権を分配する代わりに、レオニードの宣伝に協力してもらえないかと。そうだったんですか。ええ、清水さんもレオニードの可能性を高く評価してくださって、スターリーミュージックが持っている街頭ビジョン枠でのスポット実施と SNS を中心とした各種広告費を負担してくれることになりました。街頭ビジョン？それってもしかしてすっごくすっごくすごいんじゃ。はい、すごいですね。正直ここまでの投資をしてくれるとは俺も思っていませんでした。しかしもし実現すれば、皆さんの曲は多くの人の耳に届くことになります。つまり世間に一気に名を知られるチャンス。本来皆さんの音楽は時間をかけて洗練されていくべきものです。まだ結成から日が浅いですからね。これもまずはライブや音源のリリースを繰り返して、自力がついてから大規模な宣伝を行うことを考えていました。しかし先日の社内会議の結果とスターリーミュージックの協力が得られることもあって、俺はレオニードが大きなチャレンジをするのは今だと思ったんです。これまでのレオニードの音楽ももちろん素晴らしいものです。しかしもっと高みに行けるはずだと、もっともっと多くの人の胸を打つレオニードの曲をここで打ち出したい。そして俺は星野さんと天馬さんの2人の才能が合わさればそれができる可能性があると思っています。私といっちゃんなら。ええ、天馬さんの曲は聴き手の心に寄り添うような温かみのある曲。星野さんの曲は気持ちをストレートに届けようとする過程で生まれる、まだ未熟ながらも突き刺さるような音楽が魅力だと思っています。それで感じたんです。色の違う2人の曲が合わさることで、一つ壁を越えたレオニードの音楽が生まれるのではないかと。その音楽はもっと多くの人の心を打つ、つまりレオニードの音楽として一歩先に行けるんじゃないかと俺は思うんです。そしてそれは皆さんのデビューの大きな成功につながる。一歩先の新
私たちの音楽。はい。俺にそれを聞かせてください。一歩先か。うまく作れるかな。大丈夫だよ、いっちゃん。私たちだったらできるよ。うん、私も二人ならきっと大丈夫だと思うな。私もそう思うけど、いちかに比べてさきは能天気すぎない？本当に大丈夫？平気だって。だっていっちゃんとやるんだもん。何かイメージがあるってこと？そういうのじゃないんだけど、いっちゃんとなら何でもできそうだなって。さき、それに進藤さんもできないって思ってたらやれなんて言わないでしょ。うん、そうだね。さきと一緒ならできる気がする。うん、待っててね、しほちゃん、ほなちゃん。私たちで最高のデビュー曲を作ってみせるから。はいはい、期待してるよ。頑張ってね。